尻瀬市の鴨江内村が新たに取り組むうなぎとエビの養殖事業に、いわゆる核のごみの最終処分地選定に向けた文献調査をしている原子力発電環境整備機構ニューモが協力したことが分かりました。鴨江内村では高レベル放射性廃棄物、いわゆる核のごみの最終処分地選定に向けた文献調査をニューモが進めています。鴨江内村はすでにウニの養殖を始めていて、今回新たに始めるウナギとエビの養殖でニューモの紹介で大阪の企業と連携することが決まりました。国は文献調査を受け入れた自治体に対して最大20億円の交付金のほかに地域振興を支援すると表明していて、今回が初めての例となります。ニューモとしては地域振興の実績を重ね、調査に名乗りを上げる自治体を全国で増やしたい考えがあるとみられます。